皆さんこんにちは。こちらはビクター EXS1000 です。発売は2012年。当時の価格は69,800円でした。このミニコンポにはウッドコーンを使ったスピーカーが付属しています。楽器の美しい響きが聞けると言いますが、本当でしょうか？今回はこのシステムを詳しく見ていきます。このモデルのスペックは次の通りです。デウスというデジタルアンプが搭載されています。デジタルアンプの欠点に歪みがありました。デウスはハイブリッドフィードバックと外部同期型の PWM 変調によってトップクラスの低歪みを実現したといいます。実用最大は 30W ですが、定格出力が不明です。K2 テクノロジーというのは失われたデジタル信号を再生成する技術です。CD のフォーマットを独自のアルゴリズムでハイレゾのフォーマットに拡張します。この機能には2つのモードがあります。DVD スーパーマルチドライブを搭載しています。デジタルの音楽データは CDR に焼いて再生できます。スピーカーは 8.5 センチのシングルコーンです。振動板には無垢の木が使われています。これらのデジタル技術とウッドコーンの性能は測定で明らかにしていきます。これと類似のモデルに次があります。これらはデウスと K2 テクノロジーを搭載したウッドコーンのセパレートモデルです。最初は6万円から8万円で売られていましたが、近年は10万円を超える高級機になっています。今回ご紹介するのは2012年に登場した EXS1000 です。この製品は中古でしたので状態を確認します。トレイの動作と CD の読み込みは問題ないようです。表示もムラがなくて綺麗です。あまり使われていなかったようです。回しにくいボリュームつまみはこのシリーズの伝統のようです。付属のリモコンです。ミニコンポというよりは AV 機器に近いです。サブウーファーのオンオフボタンがついています。DVD を再生するための映像と音声の出力端子がついています。外部入力はアナログ1系統のみです。テレビをつなぐと映像関係の設定ができます。ウッドコーンはプレスで作られています。この成形にはかなりの苦労があったようです。バスレフポートの出口にフェルトのリングがあります。これは空気が出入りする時の歪みを減らすためでしょう。音量を上げると片方のスピーカーが歪みます。これは最初からの可能性があります。中身を見ていきます。このワッシャーは真鍮ニッケルメッキです。こちらは銅のワッシャーです。ビスは鉄製で銅メッキされています。このような異種金属の組み合わせはところどころにあります。このような工夫は音に関係しませんが、物の価値を高める効果があります。
中身がぎっしり詰まっています。これは PWM 変調に使われているクロックのようです。K2 テクノロジーはオリジナル IC に実装されています。AKM4385 は24ビットの DAC です。デジタルのソースはここでアナログに変換されて DEUS に入力されます。DEUS のアンプモジュールです。放熱用のアルミブロックが突き出しています。ヒートシンクの下はスイッチングドライバーのようです。歪みが出ていたスピーカーを調べます。フランジのビリつきが怪しいですね。ユニットを取り外すと歪みません。フランジの当たりに問題があるようです。コストがかかったユニットですが、ロングストロークに対応していません。振幅が大きくなると歪みが増える構造です。エンクロージャーの両サイドに補強リブがついています。2種類の吸音材が使い分けされています。なかなか凝った作りです。スピーカー端子に木片が接着されています。これは共振を抑えるためでしょう。フランジが当たる面がデコボコしているので平らにします。かなり良くなりましたが、まだ若干歪みます。ガスケットを熱くすれば完全に治るでしょう。次回はこのコンポを測定して、デウスとウッドコーンの性能を明らかにします。